どうぞお入りください。やばい、すっげー、うわすっげー。これでやるの？やる。軽く叩いてとかデモンストレーションしてみて。オッケー。おお、確かにこの感じでこうの方がいいよね。あ、いいね。やっぱりやった方がかっこいい。はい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 。ちなみに片手だとこっちの方がいい。どっちでもどっちでも。ちなみに逆手だとこっちむずいね。カズマはこう押さえたらドタドタドタンってなっちゃうから、うんうんうん、まあそうか、それだけになっちゃう。引けとは言ってたんだけど。はい、いきます。真ん中をちゃんと MC にってやんないと。多少なりとも秒数がちょっと余ってもいいぐらいなんですか？もちろんです、うん、その方がいい。どちらでも大丈夫って感じ。ケニーのさ、始まりとさあ行くぞがバッてかぶっちゃうと良くないよね。そうだね。それさあ行くぞ、一度きの方がいいね。そうだよね。うん、牧野智明です。皆さんは夢や目標持っていますか？超える時、挑戦する時は今じゃないか。さあ行くぞ。ほんの気持ちちょっと、ね、あの早く言ってみようかな、うん、気持ち、うん、でやってみようか。OK です。牧野智明です。さあ行くぞ。いいっすね。ちょっとあれか、遅いか。続けて。じゃあもう、あ、もう今のバッチリだから、もう一回やってみる。同じこと、なんかこう言葉を焦って後ろの言葉を前に急いでる感じは聞こえない？大丈夫？前半がちょっと焦った気がしたから。そうだよね、うん、その最後はすごい良かったから、あと何回かやってみていいとこを選んでいけば大丈夫か、うん、よっしゃ、すいません、行きます。牧野智明です。さあ行くぞ。うんうん、今収まったよね。いいっすね、いいっすね。じゃあ、まあ、シーズンの最後の試合っていうか、なんか今日かかった試合前のロッカーな気持ちで、うん、もう行ってもらっていい？全然あの OK、 もう取れてるから。了解です。ちょっとおまけの1本というか、ロッカールームね。うん、 OK。 牧野智明です。さあ行くぞ。バッチリハマってきたね、なんかね、バッチリや、うん、どんどん良くなってる。ハマってきました。カメラ映んないかもしれないけど、ムード作り一回したいな。ほう、おう。うわー、すごすごいな、これ。緊張する。うん、うわーすごい難しい。サッカー選手忘れて、今日はアーティストの気分で頑張りたいなと思います。よろしくお願いします。お願いします。牧野智明です。皆さんは夢や目標を持っていますか？たくさんの人と出会い、たくさんの刺激をもらっていると思います。その中で壁にぶち当たることや大きな挫折があるでしょう。でもそれは成長する、強くなるためには貴重な経験であり時間です。下を向いている場合じゃないぞ。超えるとき、
挑戦するときは今じゃないか。さあ行くぞ。イエーイ。いいんじゃないですか。ありがとうございました。槙野智章です。皆さんは夢や目標を持っていますか。下を向いてる場合じゃないぞ。超えるとき、挑戦するときは今じゃないか。さあ行くぞ。一度きりのない。パターン1は、はい、5をつるっと使ったバージョンで、うん、さあ行くぞだけ、うん、ちょい後ろに、はい、今の、うん、おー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 ヘイヘイぐらい。うん、いいよ。じゃあ次、男らしいバージョンでちょっと太めの感じの、ヘイ、ね、うん、OK。うん、場所がちょっと違っただけで大丈夫。もう一回ごめん。あ、でもいいよいいよ、あのずらせるから。以上です。あらーす、あらーす。ポンポポンポンポン。ポンポンポン。やっぱね、プロはすげえわ。よっしゃ、いいヘイだった。ナイスボーカル。いやー、やっぱね、すごいね、プロはね。ナイスボーカルです。いや、楽しみだね。楽しみっす。お疲れ様です。いやー、ようやく一段落したなって感じですね。そうですね。そして牧野くんが意外と太鼓の叩き方がうまい。そうだね。意外といい音取れちゃってびっくりしてますね。うん。よかったね。そして語りの部分はバッチリでしたね。てかレコーディング早かったですね、終わるのが。うん。太鼓の方が長かったんじゃない？太鼓の方が長かった。セリフ取りの方がね。うん。バシッと決まってましたね。うん、一発目から決まってたもん、ね。うん。はい。で、これで、まあ、みんなさんから送っていただいたヘイと、うん、もちろん俺らのヘイとマッキーのヘイも重なって、本当にみんなが聴いててパワーをもらえる一曲になってるんじゃないかなと思いますんでね、はい、ぜひぜひ、はい、10月6日の発売のアルバムに収録されますんで、ぜひ皆さんチェックよろしくお願いします。あ、じゃあ締めてください、最後。よー、 よー、 あー、初めて出す声それ。あざした。スパイシーソウルニューアルバム発売。So whatスーパーヒーローみたいに空は飛べる。